皆さんこんにちは。今回からですね、オークランドの北方約10キロのところにありますランギトート島というところに行こうと思います。日本語でしたらね、ランギトート島っていうふうに島が3回つく島なんですけれども、オークランドの中心部からフェリーでおおよそ25分で行くことができる、ものすごく観光には魅力的な島になっています。こちらですね、ちょっと暗くなっていますが、ランギトートアイランドというところに見えています。こちらのピア4というフェリー乗り場からフェリーが出るわけです。今回はですね、私のフラットメイトっていうのが同居人という意味なんですけれども、フラットメイトである香港人の彼ですね、以前の韓国の激辛麺を食べた時の動画にも出演していましたが、香港人のフラットメイトと一緒にランギトート島へと向かいます。このフェリーなんですけれども、土日とか祝日だったら1日に5往復出てるんですけれども、今回は平日でしたので1日3往復しかありません。私たちが乗ったのは、一番最初の朝9時台のやつの次の10時台の便に乗りました。このフェリーなんですけれども、確か何ドルだったかな、ニュージーランドドルで32ドルぐらいで往復で行けてしまうので、割と何て言うんだろうな、割と手軽に行けるような金額になっているなと感じました。こちらがフェリー乗り場のチケットを売るところになっています。私もここでチケットを買いました。このオークランドの港からですね、対岸のデボンポートという観光地に行くフェリーが高頻度で運行されていて、そちらについては鉄道とかバスで使われる AT ホップカードというスイカみたいな交通系 IC カードが使えるんですけれども、今回のランギトートについてはちょっと使えないようになっていましたので、チケットを買わないといけません。で、出発の15分ぐらい前になりまして、スタッフさんから説明があったんですね。ランギトート島はしっかりと保護されているところなので、こういうふうにして足とかをゴシゴシたわしでやって種を落としてくださいということでした。なるほどな、やっぱり保護区だけあって、やっぱりしっかりと生態系の保護が厳重に管理されているんだなと感じました。こちらがチケット売り場ですね。はい、で早速ですね、フェリーの準備ができましたので乗り込んでいきます。奥の方にでっかい客船が止まってるんですよね。たまにオークランドではこういう客船を見ることがあって、あ、やっぱり港の街なんだなというのを感じました。今回平日ではあるんですけれども、それでもそれなりに人は多くてですね、どんぐらいだったかな、座席が8割ぐらい埋まっちゃうぐらいの人はいましたね。まあ、中の人なんですけれども、大体が白人の人で、私たちみたいなアジア人は私たちと他にもう一組、多分中国人だろうってこの香港人の彼は言ってたんですけれども、まあそれぐらいしかいませんでした。おそらくほとんどが観光でオークランドを訪れている人で、現地の人ではなかったんじゃないかなと思います。はい、早速出発しましてですね、こういうふうに海からオークランドの街中を見ています。向こうの方に見えますのが、なんだっけ、オークランドハーバーブリッジという名前の橋でして、結構大きな橋です。合計で8車線あるんですよね。私は昔この橋の対岸にあるノースショアというところに住んでいたんですけれども、朝と夕方の混雑はかなりひどいものがありました。まあそれだけ量が多いということで、いいことだとは思うんですけれども、なんですかね、ホバークラフトっていうのかな、このフェリーですね、フェリーじゃない、飛行機か、ちょっとすみません、名前忘れちゃいましたが、対岸に見えているのがデボンポートと呼ばれる、先ほどもお伝えした観光地になっておりまして、私はまだ行ったことがないんですけれども、オークランドの街中ではかなり有名な観光地の一つになっています。はい、向こう側にですね、オークランドの街並みが見えますね。私たちは先ほどいたのは2階なんですけれども、1階に降りてきますと、こういうふうに子どもたちがですね、フェリーの後ろにずっと続いている白波を眺めています。日本のフェリーでもこんな感じですよね。向こうの方にはですね、オークランドの街並みが見えまして、今まで僕は陸地の方にある小高い丘とか、そういうところからオークランドの全景を見たことあるんですけれども、海で見るのはやっぱり一味違いますね。海では何て言うんだろうな、朝日がガーンって街並みに当たって建物とかに反射しているので、ものすごく綺麗だなという感じがいい印象を受けました。もちろん陸地から見るオークランドの市街も綺麗なんですけれども、また一味違う良さがありました。こちら1階にある、壁で区切られている室内って言えばいいんですかね、こんな感じになっています。残念ながらですね、人はあんまりいません。あんまりっていうか、ほとんどいないです。みんなやっぱり風とかに当たって観光気分を味わいたいからなんでしょうけれども、こちらの室内についてはですね、冷房がしっかり効いていて、ものすごく快適な空間でした。こちら見えているのがオークランド港ですね。たくさんガントリークレーンが並んでいて、ああ、やっぱしっかりと貿易で栄えている町なんだなというのが分かります。オークランドの町というのは、もともと海上貿易の要衝として発達したところですので、
その勢いは今でも劣ることがないんだなというのを感じました。はい、こんな感じでオークランドの街並みが見えています。iPhone じゃ多分伝わらないと思うんですけれどもね、なかなか綺麗なもんですよ。そんなでもないと僕は思って乗ったんですけれども、そんな僕でもおおすげえなと思ったぐらいですので、結構おすすめなところです。もちろんこのランギゾートへ向かうフェリーではなくてですね、あの対岸のデボンポートからですとか、そこへ向かうフェリーとかからでも見えると思いますので、ぜひ少し離れたところからオークランドの街並みを見てみることをおすすめします。2階に上がりますとこんな感じで皆さん座って今、ぺちゃくちゃおしゃべりをしていますね。はい。そうですね、こちらがデボンポートですかね。はい、そうですね。ちょっとね、まだ行ったことがないんですけれどもね、手軽に結構行けるみたいなんで、さっきも言ったか、あのフェリーが結構高頻度で出ていますので、今度行ってみようかなと思います。こういう風にね、風がものすごくバタバタ吹いてるんですよね。結構帽子とかが飛ばされそうになっている人もいました。はい、こちらがデボンポートじゃなくてオークランド側ですね。向こうに見えているのがおそらくはミッションベイというオークランドの中で一番有名なビーチだと思います。こちらのビーチ一度行ったことがあるんですけれども、ものすごいたくさん観光客がいまして、もちろんビーチは綺麗だったんですけれども、まあ、実際に泳いでないんですけれども、ものすごい綺麗なビーチでした。で、ビーチがあって、その後ろの方にはあのしっかり観光客向けのたくさん、なんて言うんだろう、お店がたくさん並んでいまして、そこら辺を散策するのもものすごくおすすめです。そうこう行ってる間にですね、25分ほど実際にあったんですけれども、ランギトート島に到着しました。ご覧のようにですね、しっかりと緑に囲まれている島です。ポツポツとですね、まあ家みたいなのはあるんですけれども、ほとんど今は人が住んでいないということでした。では次回の動画をお楽しみに。